緑社歌の愛称で人気の男女混合4人組バンド、緑黄色社会が映画、6人の嘘つきな大学生、11月22日公開の主題歌を担当することが明らかになった。書き下ろしの主題歌、バカの一つ覚えを使用した最新予告映像と嘘に取り込まれた6人全員が犯人に見える最新ポスタービジュアルが解禁となった。同映画は就職活動を舞台に6人の登場人物の裏の顔が巧みに暴かれていく密室サスペンス要素と、それぞれの暴かれた嘘と罪の真相を検証しながら自らの人生と向き合っていく青春ミステリー要素を掛け合わせ、怒涛の伏線回収で人気を博している朝倉明成氏の同名小説角川文庫が原作。